はい、今日は、いつも食べてるこの業務スーパーの1キロで260円、270円ぐらいの、キムチとですね、今回初めて買ったこの 750g、 ちょっと業務スーパーよりも少ないですけど198円で、ジャパンミートというスーパーマーケットで売ってたこのキムチ、なんかこの辺誰だかわからないですけども、このキムチのイメージキャラクターの方がこうおすすめするということでですね、なんかちょっと高級な感じがしたんで買ってみました。で、今からちょっと食べ比べてみたいと思います。はい、一応食べる前にですね、重要ななんかデータ的な部分をちょっと言っておきたいんですけども、まず、まあ、見た感じはこんな感じで変わりませんでですね、この辺結構皆さん気にされる方が多いと思うので、ちょっとこう公開しておきます。原材料ですね、原材料はこちら業務スーパーの1キロ270円ぐらいで売ってるこちらのキムチはですね、こんな感じになってます。結構ポイントとして、この原産国中国、これが好き嫌い分かれるところじゃないでしょうか。で、一方ですね、こちらの方はですね、やっぱりこう本格的なのを売りにしてるのかですね、これを見るとこの原産国は本場大韓民国っていうですね、この辺はちょっとキムチの本場って感じしますよね。で、この辺の原材料名、この辺がちょっとなんか業務スーパーよりもちょっと原材料が多いような気もします。さあ、では今からちょっと食べ比べしてみたいと思います。まずこちらの、業務スーパーの方ですね、業務スーパーの方をちょっと食べてみます。こちらはもうほぼ毎晩ですね、僕ずっと1年ぐらい食べてるので、もう馴染みのある味って感じですね。下手な韓国人よりも僕キムチ食べてると思います。普通のこのいつも食べてるだけに、これがスタンダードなキムチの味に思います。スーパーでですね、酸っぱい感じの水っぽいキムチよりも、この業務スーパーのこのなんていうんですかね、このちょっと水気のない感じのキムチの方が僕は個人的に好きです。さあ、こちらの本場大韓民国のこのキムチ、見た感じのこの具材の感じもやっぱ特別変わったものは入ってないように思います。さあ、食べてみます。あ、決定的な違いは一つだけありまして、こっちの方は本場韓国だけにこれ 辛さが全然違います。辛いです。こっちは業務スーパーの方はここまで辛くないですけど、さすがにこれ辛いです。あと味の系統はほぼ一緒です。ほとんど変わりません。なので、あとは好みでですね、安くていっぱい食べたい方はこの業務スーパーの1キロで
280円、260円か280円ぐらいの間で、多分お店によって業務スーパーでも多少の値段の差がありますので、そのくらいで買います。でこちら 750g でですね、198円、200円、 750g で200円か、 1kg で280円か、業務スーパーでもですね 500g っていうこの一つ下のやつもありますね。それだと180円ぐらいで買えますんで、一度お試しではそちらのサイズで試していただくのも良いかと思います。